うそう、浜ちゃん。この人、せいちゃんっていうの。うちの書生さんなのよ。こんにちは。じゃあ、お先に。何もできませんのに、お言葉通り来てしまって。いいのよ。奥様、とてもお喜びになっていらっしゃるのよ。にお目にかかるのかと思うとドキドキして。おやおや、ところがね、奥様お留守なのよ。おととい東京のお屋敷からお電話があってね、お殿様が急にお倒れになったの。何しろお年がお年だからね。流してらっしゃい。疲れが取れますよ。せいちゃん、はい、案内してあげて。さあ行こう。じゃあお先を入らせていただきます。お風呂は見られませんわ。お入りよ。ちょうどいいお加減だよ。ええ、雪奥様もここへお入りになりますのね。そうだよ。君、雪奥様好きなのか。好きなんてでもお蕎麦へ来たかったんですわ。奥様は優しい方だよ。お蕎麦へ来られた。昔なら私などとてもお近づきできなかったご領主の信濃子爵様のおひい様、まるでそのお名の通りに信濃の山の雪からお生まれになったような美しいお方。私が女学校にいた頃、おひい様はご養子をお迎えになられて、女と生まれたもののそれは当然の定めながら、やっぱりあのお方でもお婿様をお迎えになるのかと悲しい心持ちで、あの時初めてお姿を見たのだ。あのお姿、あのお顔。ここが奥様のお部屋で。まあそう。いい匂いがしてるだろ。ええ、お香の匂いだよ。これだよ。奥様もこの匂いがしてるよ。もう家族様で亡くなったと言っても、こんなところに住まわれてお幸せね。ところが大違いさ。お幸せじゃないんですの、うん、殿様にはね、もう京都にお目かけさんがいるんだよ。キャバレーの歌うたいの。しょうがないだろ、落語のさ。それで御前様は少しも帰りにならないの。たまに帰ってらっしゃるけど、一晩か二晩さ。僕が言ったって言わないでね。あのね、奥様には好きな人があるんだよ。おや、ここにいたの。
あなたに東京行っていただかなきゃならなくなったわ。今朝お亡くなりになったの。お疲れのとこ気の毒だけど、すぐ行ってよ。お召し物持って。はい。東京のお屋敷は、あのね一緒に行っていただく方があるのよ。菊中先生って方が芦ノ湖の山名ホテルにいらっしゃるから、今お電話しときます。その方のお供して行ってちょうだい。え、今行ってた人だよ。信州から来たのか。僕はよく御前様について信州のお屋敷へも行ったよ。先生は雪奥様とはどういう。僕かい。僕は信濃家の書生さ。小さい時からひいさんの学習院の送り迎え、乗馬、テニス、何でも相手をさせられてね。私何だと思った。いいえ、お芝居の役者。僕なのかい。ありがとう。役者だなんて言われたのは初めてだ。だってでも本当は何をしていらっしゃいますの。琴の師匠さ。親父がひいさんの琴の師匠を知ったんでね。でも僕は親父と違って琴の中に近代音楽を加味しようと思ってるんだ。先生、奥様は。いないよ、奥様なんか。じゃあ山のホテルには一人さ。東京の稽古周りを済ますと満月はそこへ逃げていくんだ。東京は嫌だからね。まあ君もひいさんを慰めてあげてくれ。あの人は気の毒な人なんだ。どうぞあちらでご焼香。君たちは何だい。何の権利があって相続人の僕に幸せに勝手なことを決めたんだ。だって大殿様のご遺言で。親父が何と言おうとも僕はこのうちの当主だよ。君たちは何だい。みんな親父の目掛けじゃん。まあそんな大きな声で。目掛けの分際で。それにしてもユキは何つってるんだ。ユキが黙ってるのおかしいじゃん。おユキ、おユキ、どうしたんですか、鈴木さん。いえ、それがね、ご遺産のことでね。あなただってご存知でしょう。山師どもに担ぎ上げられて、なんとか化粧水を作るんだとか、観光ホテルをどうするんだとか、まあ、何一つものにならないで、信州のお屋敷も山もみんな抵当に入れて流しておしまいになったんですからね。ここの土地や、公債、証券、ご秘蔵のお宝物なんかは、財産税でもとっくの昔取られてしまってるでしょ。あとに残ってるのはここと熱海の別荘のお建物とわずかばかりのお道具とお品だけなんですけど、その処分を勝手に計らうからっておっしゃって、来るなりも
相変わらずあの通りのお小言なんですからね。ユキ、早く来なさい。ユキ。ひなか、余計な口出しをするなよ。2号、3号の皆さん方もな。あんた家付きのおひい様なんだよ。執事や先代の妾どもに勝手にさせといていいの？あちらへ。私何も存じません。そんなはずはなかろう。あんたに何か魂胆があるんじゃないの？こんなヤクザの容赦はクビだってわけかい。これを潮に封建的な絆を切ろうってやつだろ。別れられたら別れてみろ。どうだ、別れるか？おはしたない。パパ様がお亡くなりになったばかりだと言う。どうせまた別れちゃ嫌でございますよって言うんだから、つまらない答えかよせ。ご愁傷に存じます。ありがとう。奥様が呼んでおられる。あちらの花で。お茶も3つね。ごめんくださいまし。はい。花でございます。今朝着きましたそうですね。はい。疲れてるでしょうに来てもらって。いいえ、あのお葬式のお召し物こちらに持ってまいりました。そう、ご苦労様。おい菊永、一杯飲め。いや飲め。おっしゃるんだからお飲みなさい。今日は失礼させていただきます。なんだ、民心か何か知らんが、どいつもこいつも我が物のように振る舞いあって。なんだ。どうぞ。まあお上手ね。さようでございますか。どこで習いました？山の駅に勤めておりました頃、講習で覚えまして。新種の屋敷は今どうなっています？はい、県の公民館になっております。そうですか。なんだ、もう寝てるの？ちょっと疲れたもんですから。浜、男あげて。はい。
なあ、よし。そうしとけ。もう疲れた。一目にしよう。あの、熱海へ参りました。新しい女中でございます。浜と申します。そうか。水を持ってこい。お前の夫だよ。誰に遠慮はいるんだい。入れ。着物を畳め。おい。はい。ここで畳め。そこで畳むんだ。何とかお目を覚ましていただかないと困るんですよ。直之さんもそこまで伝えてしまえたかね。申し上げようがございません。あんな汚れを知らない子を前にして。奥様も奥様ですよ。どういうお心なんでしょう。そんなまるで闇の女のようなお扱いを受けて、いくらご辛抱が強いにも程がありますよ。まあ、嫌な子ね。人の話を立ち聞きするもんじゃありません。あっち行ってらっしゃい。何でしょうか。折り入って相談とおっしゃるのは。
何でしょう。遺産を整理してみましたら、私たちの財産はもうここだけになってしまいましたの。信濃家ももうこれで没落ですわ。そうですか。ねえ、ひいさん、いっそ思い切ってこの家を宿屋にしてみたらどうです。ここ宿屋に？ええ、ひいさんがおかみさんになるんですよ。できるでしょうか。ええ、できますとも。上品な宿にしていいお客さんばかり来てもらうようにするんです。僕も山のホテルを引き上げてこの馴染み客の一人になりますよ。そうすりゃお手伝いしながら仕事ができますし、ひいさんも気が紛れていいでしょう。何、昔のように大勢のお客様をお迎えすることを考えりゃ何でもありませんよ。それは面白そうですけど、直行が何と言うでしょうか。直行様と戦うためにやるんじゃありませんか。いつでも独立できる経済的な支えを作っておくんです。そうすれば強くなれるでしょ。結婚からして間違っていたんです。何の感動もない結婚をさせられて、といってもあの時代は嫌ということすら言えなかったんだから無理もないでしょうけどね。ねえ浜ちゃん、お通夜の晩ね、奥様と殿様がどうしたんだって。そんなこと聞くもんじゃありません。私は何も知らないのよ。嘘だい。本当よ。先生と奥様は何のご相談してらっしゃるの。知りません。どうして近きは男女の仲。別れようと思っても直行が許さないんですよ。本当に別れようと思いでしたら決然とやることですよ。それが私にはできないんです。これじゃいけないと思うんですけど。心ばかりで肉体は全然別物のように直行の愛を受け入れてしまうんです。女の体には魔物が住んでるんですわ。直行に会うと私はその魔物になってしまうんですよ。直行はそのことちゃんと知ってるんですよ。私は直行をどんなに憎んでるか、いえ直行よりもそうなってしまう私が情けなくて、私どうして女なんか呼ばれてきたんでしょう。それはあなたの意思と理性次第で投与できると思うんです。もっともっと強くなることです。お金さん、大変大変。何よ。この家をね、宿屋になさるんだって。え、宿屋に。うん、奥様がね、殿様といつ別れてもいいためにって言うんだよ。
また立ち聞きしてたのね。お金の前おビール5本お願いいたします。はい。アルミのおタバコ2つお願いいたします。福永先生のご紹介ですから、どんなお上品なお客様かと思ってお受けしたらね、奥様。すいません、あれでも相当な会社の部下長以上の連中なんだよ。何ですか、知りませんけど、やれどこそこの芸者がどうとか、どこそこのバーのマダムがどうとか、本当に呆れてもんだ。花ちゃん、どうしたの。いやらしいことばっかり言うんです。ご近所前お調子さんもお願いします。いやね、本当に旅館なんて。だから私があれほど反対したの。浜ちゃん、あそこ。手伝いましょうか。いや、結構でございます。あら、伊賀のお花池がございませんわ。そうね。浜ちゃん、すぐ追っかけて。まだ駅にいるかもしれないから。はい。あ、もういいよ。だって奥様、これから気をつけましょう。そうですか。雅也さんに弁償させてあげましょうよ。奥様、電報でございます。電報。御前様がお帰りになります。これからですか。お連れ様とご一緒らしいですよ。じゃあ最終ですね。もうお時間がございませんよ。そうね。いらっしゃいませ。奥様、呆れたじゃございませんか。京都の方がご一緒ですよ。なるほど、旅館だと思ってみりゃ結構旅館になるもんだな。どうだ綾子。さすがに篠野家の別荘だけあるわね。うん、これから昨日見た時に連れてきてやるよ。いらっしゃいます。あ、ゆきはどうした。いらっしゃいます。やっぱり離れか。いえ、あちらはお客間に。うん、ゆきの部屋どこに行ったの。奥のお茶の間の方に。そいつは無理しよったな。なるほど、古今の的は凝ってますな。うん、雪のやつは古い趣味でね、やたらに古典文学に出てくる名前をつけたらしいよ。あの、お風呂の用意ができております。うん、そうか。おい、立岡君、どうだ。いやいや、午前からお先にどうぞ。そうか。じゃ入ろうか、綾子。ええ。お帰りなさいませ。いらっしゃいませ。本当にここいいわ。おい、
なんかうまいもの食わせろ。それからビールとウイスキー。わかったのか。崖まで連れてくるなんて、殿様もひどいや。ほんと、あんまりだわ。奥様はお気の毒よ。こりゃ、ただじゃ済まないよ。いくら奥様だって黙っていらっしゃらないだろうよ。喧嘩だね。でも、京都の人もなかなかモダンじゃないか。何言ったのよ。パパ、私もこんな宿屋やってみたいわ。気のいい人だね。この間は女優になりたいって散々手こずらしたくせに。いいわ、ここ気に入った。ねえ、私にここやらせて。ねえ、ねえ、だけどここはお前ユキのあれだから。奥さんも大変でしょう。今日日これだけの経営なさるのは。ダメダメ、お姫様育ちの方には無理よ。続かないわ。私だったらもっとがっちりやっていい客をうんと寄せ集めてみせるんだけどな。立岡さんを参謀にして。そりゃ名案だ。綾さんなら最適任者ですよ。これはいい。ごめんくださいます。おい、あれほど言っといたのに雪挨拶に来ないじゃないか。どうしたんだ。どうしたんだ。今晩はおつむりが痛いますのでお許しを願います。何、寝てるのか。いえ、およしなさいよ。嫌なもの呼ぶことないじゃないの。おい、どこにいるんだ。お離れでございます。離れ。よし、来なさい。何だ、仮病なんか使って。何しに来たんだ。お客様として来てくださったんですよ。主人の客には挨拶はできないで、他の客なら頭痛くても出るのか。さあ挨拶しなさい。何したんだ。あった。さあ奥さん、こちらへ出しちゃうよ。さあどうぞ。私が綾子です。どうぞよろしく。直行がいろいろお世話さん。奥様でいらっしゃいますか。私、立岡と申します。どうぞよろしく。さあ、おいのい。頼め。あんたじゃダメよ。さあ、奥さん、一杯いかが。今夜みんなで愉快に騒ごうってんだ。お前も付き合え。さあ、景気よくぐーっと開けて開けて。奥さん、お上品ぶったってダメよ。私みんな知ってんだから。さ、飲んだ飲んだ。こう見るとまるでご兄弟のようですな。そうでしょ。ねえパパ、今夜雑魚寝しない。いいな、やろう。ねえ奥さん、いいでしょ。午前2時の時計が明日の歌を歌うよ。
なしく。私の部屋に休んでくださいね。はい。お嬢さん敵の陣中だというので気を張りすぎたせいですかな。急にがっくりだ。あ、お嬢さん手を抱かせてください。もうダメ。ダメよ。さあさあ、午前も早くお休みなさいまし。さあ、午前。あんな美しい奥さんをいじめちゃ妙理につきますよ。おやすみなさいまし。浜ちゃんだっておかしいじゃないか。奥様のお姿が見えないのよ。奥様、殿様のお部屋さ。本当？戸締まり忘れたから鍵をかけに行ったんだよ。そしたら奥様がスーッと殿様のお部屋へ入っていったんだ。もしかしたら浜の三昧にでもなるんじゃないかと思って様子を見に行ったんだよ。そしたら別れちゃ嫌です、別れちゃ嫌ですって奥様はおっしゃってんだよ。あんな悔しい目に遭わされてまだそんなことをおっしゃって。浜ちゃん、奥様は何のかんのと言ったってやっぱり殿様に惚れてらっしゃるんだよ。
奥様、さようなら。バイバイ。直樹様たちお帰りになりました。どうしました？話しました？何をですの？いや、昨夜の。あ、直樹様何とおっしゃってました？私の負けよ。東京行って。今度はいつ頃お見えになりますの？わかりません、今のところ。今すぐんですか？いや、山のホテルにちょっと寄って、預けたものがありますから。私もともしますわ。しばらくぶりで足の子が見たくなりましたから。どうしたらいいでしょう。どなたか力を与えてくだされば。だから僕がついてるじゃありませんか。誰かが直行くから私をさらってくださらないかしら。それじゃあ人が変わるだけで、ひいさんはまたその奪ってくれた男にも同じように苦しむだけです。人の力を待ってるようではあなたはいつまでたっても救われませんよ。自分の力で解決なさい。自分を取り戻すんです。わかるでしょ、僕の言うことは。それはわかってるんです。わかってるんですけど。立派にお会いなさい。京都行って直行に会ってきます。今度こそ雅也さんに褒めていただくわ。
もうよしなさい。不愉快な時間を潰すだけだよ。また別れちゃ嫌でございますって言うんだから無駄な話はよそう。いや、私今度こそはっきりお暇を。やぶなこと言うなよ。面白く遊ぼう。もういただけません。そういただきすぎてはあかんか。まあそういうやつに飲め。しばらく見て京都で会ったんじゃ。さあ、ごちごごちご。おい、ゆき。おい、きれいなの来たよ。さあ、ごちそうで。おい。さあ。おい。結構です。ちげえ。おい、どっちかい。先生、今ウツボ館からお電話ございましてね、うん、熱海の奥様が京都でお怪我をなさいまして。え、すぐおいでくださいますように。あ、そう。お怪我やお遍路さん、眠り薬を飲み出したんです。それでご容体は？え、お医者さんはもうええやろ言ってお帰りやしたんですけどね。ほんまにびっくりしましたっせ。直行さんいらっしゃるの？え、今お医者さんとご一緒にお出ましやしたわ。おいでやした時はなんや決体な具合でだいぶこう揉めてたようにおしたけど、そのうちどうやら収まって、まあええやんばいやなあ思ってほっとしましたらこれどうすがな。なぜ覚めたんでしょう。
していたかったのに。ずっと。あなたはそれでいいかもしれない。しかし何とかして強い人になってもらおう。そう思ってるものはどうなんです。雅也さんが悪いんです。雅也さんがこんなにしたんですよ。冗談じゃありませんよ。人のせいにするのは卑怯だ。苦しみから逃げることばかり考えてるじゃありませんか。戦って勝とうって気がちっともないんだから。そんなに強かったらこんなに苦しみはしませんよ。自分の汚さをどうかして払おうと思って。それがダメなんですよ。あなたは人間ですよ。人間としての生きる自信を持ちなさい。どうすればいいの？どうすればいいのよ。だから強くなるんです。私はダメ、私はダメなんです。本当山瀬さん、こうするほかどうしていいかわからなかった。この体さえなくなってしまえばいいと思った。雅也さんこそ育児の指導、卑怯、私にできないことをしろとおっしゃってながら、ご自分今度こそひいさんに愛想を尽くした。どうぞお帰りくださいませ。雪はもうないものとおぼし召して。京都の方のとこお帰りくださいませ。ところがそうはいかなくなったんだよ。もう京都は借金だらけで帰れなくなったんだな。あここを彩子にやらせようと思う。な、いいだろ。もう何も申しません。どうぞそば寄らないでください。ユキ、僕はお前を愛してるんだよ。今でもお前を愛してるんだよ。私はあなたを憎んでます。あなたは獣です。そんならお前は魔物だ。ユキ太郎だ。
前をどうすれば捕まえるかと思って苦しんでるんだ。お前は僕に会えば喜ぶから。僕はもう掴んだと思っていたんだ。ところがお前はその時ちゃんと脇に立って笑ってるんだ。お前心の中で俺を嘲笑っているんだろう。私がそんなに強いものならこんな。そうだ、天はうまく仕組んでくださるよ。そういう女にはちゃんと罰をお与えになるんだ。もっとお前に罪深さの思いを知らせてやるよ。もう私のそばに来ないでください。もう私のそばに決して来ないでください。京都の方がここですか。やることになるだろうな。そんなことを承知できません。できないったってそれはしょうがないよ。いくらなんでもそんな踏みつけたことを。ご自分はさんざ勝手なことをなすというか。それじゃ奥様はどうなるんですか。出て行かれることになるんじゃないのか。いいえ、私が追い風申しません。だってそういう事態にしたのは奥様なんです。何をなすったんです。奥様がどうしたとおっしゃるんです。それは午前に聞いてくれ。すみません。もういいからみんな寝ろ。寝ろって言うんだ。お前はあんなガキまで近づけていたのか。あなた。なぜ僕を殺そうとしたんだ。いい女、子供の父親は誰だ。いえいえ、菊中雅也か、それともあの方か。何をおっしゃるんです。とぼけるな。京都でお前を診察した医者から聞いたんだ。お前はその子供ができたんで、それであんなことやったんだろう。私に子供が。医者がそう言ったんですか。知らんのか。
どんなお家？あなたのお家に誰があるもんですか？嘘つけ。本当です。私嘘なんか申しません。僕は信じないよ。そうですか。それではよろしいようにご解釈ください。おう、どうなりました？言わんよ。僕の子供かもしれんのだ。相変わらずだな、御前も。しかし確かな証拠があるわけじゃなし、当人の口から聞くまでは僕としては出ていけとまでは言えんよ。僕は明日彩子を迎えに東京行ってくるから、君から一つ雪に経営のことを話しておいてやってくれんか。まあそれもいいでしょう。奥様、京都の方がおいでになることをご承知になったんですか？仕方がありませんわ。仕方がないって、ご辛抱の杖にも程があります。私負けてしまいましたの。いくら戦おうと思ってももう。奥様、菊中先生にご相談なさいませ。そうなさいませよ。雅也さんにはもう会えません。どうしてでございます？恥ずかしくて。女ってなんて罪の深いもんでしょう。あんなに嫌ってる人の子供を宿すなんて。愛想尽かさないでくださいよ。子供ができるんです。お子様が？まあ、ちょっと君たちすまないが遠慮してくれんか。奥様、ご心中をお察しします。奥様、本当のところをご本心をこの立岡にお漏らしくださいませんか。いや、私は奥様にご同情申し上げておりますんですよ。御前の奥様に対するお仕打ちは私どもが見ておりましてもひどすぎますよ。時に菊中雅也さんとおっしゃるんですか、あの方。雅也さんのことをおっしゃらないでください。雅也さんは何も知らないんです。迷惑いたします。ご懸念には及びませんよ。奥様、お進みなさい。勇敢に。奥様がどのような愛人をお選びになりましてもおそらく当然のこととして誰も非難はしませんよ。いえ、雅也さんにはありません。雅也さんに会うくらいなら私死んだ方がマシです。御前はどうしても奥様のお言葉をお信じにならないんです。助けてあげてください。今奥様を救う人はあなたより他にはないんだから。奥様はあなたの救いの手を待ってらっしゃるんだ。ひいさんに子供までできたんなら殿様との愛を立て直すことに努力すべきです。いや、それは嘘だ。あなたご自分を偽ってらっしゃる。そんなこと言っちゃそれこそ奥様もかわいそうです。子供なんてものはどうにでもなるじゃありませんか。あなたはどうしてそう僕たちの中に立ち入るんです。僕たちのことは僕たちで解決します。ほっといてください。
奥様遊んでても結構ですよ。直行さんも差し上げても結構よ。お二人とも食べさせてあげますよ。あんたたちも分かったわね。今日から私がこの奥様なんですからね。気に入らないことがあったらいつでも暇あげるわよ。私はご先代からずっとお勤めしてるんですから、昨日今日お近づきになったあなたのような方のおっしゃることなんか聞けません。なんだって。おいばあさん、もう一度言ってごらん。ええ、何遍でも申し上げますよ。ごめんくださいまし。あの菊中先生がお見えになりました。何、菊中？ちょっと御前様に。どこに？離れか。はい、よし。奥様、あなたの彼氏がお見えになりましたとさ。奥さんを愛してください。奥さんを本当に愛してください。お幸せにしてあげてください。僕のお願いするのはただそれだけです。そんな酒を食らってくるようなやつも相手はできん。話があるならもう一度シラフで出直してこい。すいません。だけど飲まなきゃ苦しくて来らなかったんですか。でも僕の言ってることは誠心誠意、偽りのない気持ちですよ。帰ってくれ。とにかく今後一切ユキと交際しないでくれ。いいな。立川君、連れてやったまえ。しかし御前、こう酔ってちゃ。じゃあまたこすから寝かしとけ。おいおい君、さあ早くあっち行って寝よ。うん、御前がお呼びですよ、妖魔の方で。はい、待ってらっしゃいますよ。さあ行ってあげてください。ご夫婦の仲なんてそんなもんですよ。
お前たちは。お前たちはやっぱり。間違いです。違うんです。違うんです。彩子、やっぱりここはユキにやらせるよ。お前たちは京都へ帰ってくれ。冗談じゃないわよ。やっぱりって何さ。あんた、ここは京都でも言ったように私の名義で登記も済んでるのよ。しっかりしてよ。私のものよ。だけど私たちはあんた方を食べさせてあげるって言ってんのよ。それだけでも喜んでもらわなきゃならないのに。お前まで俺をバカにするのか。俺が今までしてきてやった。あんた乱暴をおよしなさい。いや、まあ、お前もいけないよ。いや、どうお前などと言ってすみません。実はこれと私との仲についての打ち明けてお許しを得ようと思ったんでございますが。いや、まあそれはそれとしまして、ここはこれの名義になっておりますが、事実上は私のなりなんですよ。まあ私もこれまで散々やりくりして御前のご道楽を見てまいったんでございますからな。このお屋敷ぐらいは頂戴しても罰は当たりませんでしょう。そうよ。ですから頂戴いたします。さあ帳簿の整理をしよう。うん。
大変またご早いんでございますね。夜明けの足の子が見たかったもんですから。菊永先生はご一緒ではなかったんですか。ええ、そうですか。どうぞごゆっくり。すぐ熱いお茶でも持ってまいります。奥様、奥様、でございますが。え、はあ、え、はあ、はあ、ご殿様、ご殿様、奥様の足の声。ユキオ、行く気なし、行く気なし。